とね、こんにちは。こんにちは。今すみません、せやねんという番組でして、ちょっといいですか、お時間。すみません、すみません。大丈夫ですか。体つきとかもなんかスポーツとか確かにしてないですか。ただのデブです。筋肉とかじゃないんですか。僕らちょっとね、写真を見せていただいて、その写真と同じ写真を真似して撮りに行こうみたいな企画を今やってまして。なんでカメラ？そうなんですよ。前はビッグウリシンとたまに出ようかな。サントリー。なるほど。めちゃくちゃ距離近いわ。だいぶ距離が近いわ。師匠もこの困ってポチッチ。本心師匠にぴったり寄り添う写真ではなく、子供たちにぴったりの写真がないか聞いてみると。同じ顔。同じ角度、同じ顔。どこ、なんで。スマホ。その港には他行けるんですか。ゴリラ以外。海賊船。何それ。それ乗れるんですか。これね、行きたくても僕からその取りたいいいねっていう言葉が出ないといけないんです。判定します今から。取りたいいいねだったらいけます。取りたいいいねじゃなかったらいけません。申し訳ございません。取りたいいいねすっと言えやほな。というわけで、ゴリラになぜか海賊船もあるという謎にあふれたスマホへ。めちゃくちゃ普通の港ですよね。あるやん。お前や海賊のあれ海賊船か。でもこんな並びで普通にあんの。こんな並びに普通の釣り船の中に海賊船がいて、何それ。お前ドクロや。ドクロがすごい。ああでかっ。至って普通の港にゴリラに海賊船。聞けば一人の漁師さんの持ち主らしく、小野さんが知り合いということで呼んでもらうことに。誰ってすいません。これさやかっていう若手のコンビなんですけど、俺らもそうなんですよ。なんで僕の友達でこういうの預かってる人が。そうなんですね。買ってワンピースの音楽なっとる。これはなんで海賊船にされて、なんでって言ってしたいから。ロマンですね。はい、変わってます。はい。もともと普通の漁船でしたが、船長には昔から海の男といえばやっぱり海賊という熱い思いがあり、いつか海賊船を持ちたいというロマンを追い求め、なんと2年もの歳月をかけて大改造したんです。総額的にいやもうそんなん知れてます。いやですね。M1 参加優勝しないとダメですから。でもやっぱそうかけれるってことはすごいよな。そうやな。全部そもそもな。海賊船の中には船長のこだわりが。漁と全く関係のない大家を作り、さらに2階にある宝箱の中にはハンモックも。これ絶対外でね、こう海。そうやっぱり海の上でこう入れるやんか。何がきつい時はこうこういう時はいい顔。こういう時危ない。めっちゃ楽しそう。ただ3000万円もかけて海賊船に改造したことを奥さんには内緒にしていたそう。